はい、こんにちは、アサヒです。今日はなぜパズドラのイベントはこんなにも毎回コピペなのかっていう話をしたいと思います。週ペースとか2週に1回ペースで更新されるパズドラのなんちゃらイベントみたいなものがあるんですけど、それがもう毎回コピペで正直飽きた、つまんないっていう声が非常に多いので、なんでそういう風なやり方をするんだろうっていうのを僕の中でちょっと考察してみたんですけれども、そもそもソーシャルゲームのイベントって他のゲームはどういう形で行われてるんだろうっていうのを僕なりにちょっと軽く調べたんですけど、多くのゲームのイベントっていうのはそのいくつかそのイベントの形式があって、それの週替わりとか2週替わりとかのローテーションで組まれているゲームが多いっていうことが分かったんですね。例えば ABCDE っていう5つのイベントの形式があったとして、最初は A で、その次の週は B、 再来週は C、その次は D、 その次は E みたいな感じで E まで行ったらまた同じ形の A に戻って、ただその前回の A と報酬とかね、あの手に入るアイテムとかそういうのだけ変えて、また同じ形式で A からやる、でまた BCDE ってローテーションしていくっていう、まあ、そういうゲームが多いっていうことが分かりました。でパズドラはきっちりとしたローテーションではないんだけれども、いくつかそのイベントの形式があって、今週は経験値の多いイベントをやる、来週はプラスが美味しいイベントをやる、で再来週は育成がやりやすいイベントをやるみたいな感じで、まあ、正確なローテーションではないんですけれども、そういった風に、いくつかのイベントの形式をこう回してやりくりしているというような感じです。でただそれだけ聞くと、じゃあ他のゲームとやってること一緒じゃん、なんでパズドラだけこんな風にコフェコフェって言われるのって言うと、僕はそのパズドラの本来取っているそのイベント の項目が非常に多いじゃないですか。あれが僕一番の原因じゃないかなっていうふうに思っていて、まあ、例えばパズドラのイベントって第1弾第2弾みたいな感じでたくさんなんちゃら弾みたいなのがあって、じゃあ魔法石配布します、玉ドラ配布します、こういうダンジョンが出ますみたいな、ゴッドフェスがありますってあって、で第10弾とか、まあ、多い時第15弾ぐらいまであるじゃないですか。例えば第10弾までそのイベントが今回あるとすると、最初の第1弾から第5弾ぐらいまではまあいつも通りスキルレベルアップ何倍とか、まあいつも通りやってるイベント、まあなくなったらもちろん困るけども、まあ別にあるのが当たり前みたいな、まあそういう感じですね。で残りの6から10がさっき言ったローテーションになってるっていうような形が多いです。でこれと比べて他のゲームはどうかっていうと、もちろんさっき言ったように他のゲームもほとんどがローテーションなんですけど、 A っていうイベントだったら A だけなんですよ。 A 一つだけでもうそのイベント全部で、次変わる時もB っていうイベント全部、要は1個しかないんだけど1個丸ごと変わってるんですよ。でこれを単純な比率っていう視点から見てみると、パズドラは10個あるうちの5つだけがローテーションしていると、で他のゲームは1個しかないんだけど1個丸ごとローテーションしていると、っていうことはパズドラはイベント全体のうち 50% しかローテーションしないけど、他のゲームは1個だけだけどそれ丸ごと変わってるから 100% ローテーションしてるんですね。でだからパズドラのイベントは 50% はローテーションするけど、あとの 50% は毎回一緒なんですよ。イベントの項目がバーって出てきた時に最初の5つが前回と同じだったら、いやコピペじゃんって思っちゃうわけですよね。これがパズドラのイベントがコピペだって感じる一番の原因じゃないかなって思いました。でこの対策を、まあ、僕なりにどうしたらいいかなって、まあ、考えたんですけど、正直結構僕これ前から思ってたんですけど、イベントやめちゃえばいいんじゃないかなって。
来週からオータムイベントをやりますみたいなんじゃなくて、イベント、まあどうせポピュなんだろうっていう気持ちで見ちゃうじゃないですか、そういう告知がされると。だからイベントやめますっつって、だスキルレベルアップ5倍とか、プラ降臨プラス30とかを、もうイベントっていう名目にせずに、普通に村子とか、ゲーム内の告知でやっていけばいいんじゃないかなって思います。で、なんか、例えば、何周年記念とか、何千万ダウンロードみたいな、もう明らかに大きいイベントができそうだなっていう時だけ、そういうふうにしっかりとした名目を作ってやればいいと思うし、そうじゃなかったら、あんまりこう、イベントってしつこくやって、結局内容が同じだったら、もうユーザーに対して、あまりいい影響を与えないんで、ここらでね、ちょっともう大きくやり方を変えてやってみてほしいなって思います。で、あと余談なんですけど、今月のクエストですね、クエスト、11月のクエストなんですけど、あれ、表記がすごい分かりにくくて、逃しちゃったら終わりっていう、まあ、そういう危惧がすごいされてて、実装される前からすごい言われてたんですけども、実際に、やってみた結果、そのクエストを見逃しちゃって、もう今月もリク取れないみたいな、そういう事故が各地で多発してるんですけれども、今のパズドラって、例えば、1日1回の、ログイン報酬をメールで配るっていうことはあんまりしないんですよね。ダンジョンをやって、で、そこで、モンポなり、玉ドラなり、魔法石もらえるっていう形をとってる。で、かつ、日替わりとか二日替わりで、制限付きの降臨なんかを開催してるんですけれども、これ何がしたいかっていうと、要は毎日パズドラにログインしてほしいんですよ。パズドラにログインして、ダンジョンをチェックしてクリアしてほしい。だから毎日プレイする癖をつけてほしいっていう運営の狙いがおそらくあると思うんですよね。で、そこから考えると、今回の11月のクエストダンジョンは、ログインぐらいしかしてない人からすると、正直わかりにくくて逃しちゃうんだけども、普通に考えたらそれってもう明らかにわかりにくいし、開発じゃない、まあ僕らの立場からしてもこれ見逃す人絶対いるでしょうっていう危惧がされてたわけじゃないですか。それにもかかわらず、この推しを押し通したっていうのは、なんか僕、わざとじゃないかなってちょっと最近になって思えてきて、だって毎日ログインさせてパズドラをプレイする癖をつけてほしいっていう運営の狙いがあるとすれば、ちゃんとクエストをチェックして、で、今日のこれラッシュはクリアしたかなとかチェックさせる癖をつけたいのかなって思ったんですよ。で、これで仮にクエストをやり逃して、うわ、リク取れなくなっちゃったよっていう経験をした人も、じゃあ次からちゃんと毎日ログインしてチェックしようっていう癖をつけさせたいがゆえにわざとこうしたのかなっていうふうに思いました。はい、まあちょっと話がそれましたけども、僕がパズドラのイベントはなぜこんなにコピペなのかっていうことに対する考察を喋りました。ありがとうございました。